イドリング OK、水温 OK、油温 OK、油圧 OK、OK スイフト行こう。モーターズ。はい、どうもこんにちは、モーターズのヤマトです。今日はですね、今僕が冒頭にやった小ネタ、これが分かる人にとっては驚きのね1台をね愛車紹介させてもらおうと思うんですよ。ちょっとね見に行ってみましょう。ドン。わかりますかこれ、ポルシェの930ターボってやつですよ。これがですね、なんとあの漫画「湾岸ミッドナイト」の V シネマ版に使われた車両らしいんですよ。今日はこの930ターボを紹介していきたいと思います。よろしくお願いします。今日は取材受けていただいてありがとうございます。いいえ。この車、その湾岸ミッドナイトの映画に使われたっていうことを聞いたんですけど、もう20年以上前ですか。はい。湾岸ミッドナイトの、映画の実写版、はいはい、映画の撮影をするということで、当時その湾岸の現役の、走ってた車だったので、その現役の車を使いたいということで使った次第でございます。なるほど。ということは菅野さんも20年前は湾岸を走っていたという。35年前から走ってましたね。はい。ちょっとじゃあこの車気になるんでいろいろ教えてください。はい。パッと見て分かる通り、この戦いの跡がびっしり。これ全部飛び石傷ですよね。はい。もうすごいな。フロントはなんかノーマルからどういうところが変わってるんですか？一番の特徴はやっぱりこのバンパーですね。通称湾岸バンパーと呼ばれている、ガレージ TB 形成の、バンパーで明るいライトがね、下のライトもついてる、ドライビングランプがついている、これに憧れてで買ってつけた次第ですね。なるほど。リップであったりカナードであったりっていうのは、これは後から付け足した？そうですね、後からどんどん付け足してます。そうなんですね。これボンネットはカーボンです。あ、カーボンなんですね。もともとフロント軽い車で、軽量化しちゃってるんで、重量バランスでいうと鉄板の方が本当はね、バランス的にはいいかもしれませんけど、でも全体の車重軽くしたいんで変えちゃいましたけど、結構軽くはなってます。そうなんですね。なるほど。これホイールはどこのになりますか？SSR のホイールで、フロント 9.5J でリアが 11J ですね。11J。太い。これなんか溝がなんか2本ぐらいしかないんですけど、このタイヤ。クモの V710。なるほど。本当にサーキット用の S タイヤですね。雨の日にはもうアウトなタイヤですけど、何にもグリップしないみたいな。雨の日は。でも逆に晴れてれば、そうですね、鬼グリップで。なるほど。ローターがディクセル。ローターがディクセルで、キャリパーがブレンボ。アルミのモノブロックの。なるほど。これは4ポットですか？そうです。ガチ感がすごいんですけど。これはサイドスカートはフロントの、ダウンフォースボードカーボンで作った時に余ったんでワンオフで作りました。パイピングがもう丸見えになっちゃうんで、それを隠すという意味もあるんですけどね。それでこんなにレーシーになるんだったらいいですね。ここは保護のために貼られてる感じですかね。もともとこれはノーマルでもう、そうなんですね。ストーンガードって言って石羽用でついてるんですね。ついてます、もともとが。ホイールとブレーキ周りはフロントと一緒ですかね。そうですね、リアも同じキャリパーが入って、ただ深リムでそうですね、特注で作ってもらって。特注なんですか？RWB で。そうなんですね。して作ってもらいました。こちら羽がでかい。これワンオフで作りました。それはなんかこう知り合いのカーボン屋さんに頼んだとか？そうですね、エアロ屋さんに型を起こして作ってもらいました。後ろが効きすぎちゃうから、前がどんどんまたダウンフォースをつけるためにカナードやら
ダウンフォースボードが増えてきました。なるほど、いろいろ増えちゃったわけですね、そもそものリアウィングの幅っていうのはそのステーの部分までなんですよ。それを大きく横に伸びてるわけですからね。すごいな。この辺はやっぱ補強ですか？そうです。これがもうすごいダウンフォースでここは潰れるんで、はい、それを抑えるための補強で、ね、はい、カートで使うそうなんですか、ロッドらしいんですけどね。へー、はい、それうまく流用して。あ、そうなんですね、はい、カートのどこなんだろう、あれなのかな、アームのとこなのかなですかね。この文字がいいですね、ターボ、ターボ、じゃあちょっとこのまま内装を見せてもらってもいいですか？はい、おー、やる気な感じの中が。メーターもこのポルシェはこうですよね。タコメーター変わってるんですね。タコメーターオートメーターで、はい、変えて。スピードメーターはこれもともとですか？スピードメーターはノーマルです、これは。あ、そうなんですね。はい、もともと300キロまでついてて、930ターボは。ブーストがトラストのになってるんですね。そうです、もうこれにも憧れてね、ポルシェなのにメイドインジャパンのね、トラストの。まあステアリングがね取れるのはねいいとして、後ろ見るとドンと何にもないわけですよ。助手席もない。すごい走り特化って感じですね。エアコンの吹き出し口はついてますけど、これは当然何にもただの飾りになってますね。飾りになってますね。はい、軽量化のために取っ払ってしまっていると、はい、これ運転席はフルバケ、これはブリットのエディルブ。はい、はいはいはい。昔レコラの SPG だったんですけど、はい、こっちのがなんかこう体がもう全体がこう卵の殻の中に包まれるような感じの、とにかく長距離ドライブが疲れないですね。ああ、それは嬉しいですね。はい、本当にこれつけてよかったです。リアにこのパッていくとですね、当然何にもない中にこうロールケージが張り巡らされてるわけですね。はい、RWB 中井さんの、中井さんのやつですね。中井さんが分かんない人は RWB 中井さんで検索してみてくださいね。世界の中井さんが出てきますから。はい、これ溶接ですよね。そうです。もうピラー溶接して、びっしりきて、サイドもこうやって入ってるわけですね。じゃあちょっとエンジンルームも見せてもらってもいいですか？はい、ドン。うわ、分厚っ。何センチあるのこれ。これエンジンはどういう仕様になってるんですか？もともと930ターボは 3.3 リッター、はい、だったんですが、ルーフの BTR キットのピストンシリンダー使って、3.4 リッターに 100cc アップ排気量上げてるんですね。してます。はい、ダガティのタム入れて、ボルグワーナのものすごく大きいタービンが入ってて、あとトラストのウエストゲートインタークーラーも HPI のコア使って、はい、大容量のインジェクターで噴射してます。実測で600馬力。600馬力、はい、ひえー、どこ取っていいか分かんないぐらいにはすごいんだよな。ポルシェのこのエンジンルームだと熱とか大変そうですけど、走らないともうやっぱり全然イオン系が上がって大変です。なるほど。はい、ただ走ってればね消えるんで。ああ、そうなんですね。渋滞するともうアウトです。へえ、いや渋滞これではまりたくないな。走ってるとこの辺オイルとかで汚れがちだったりするんですけど、全然綺麗。うわ、マフラーがまたなんかすごいですね。いやー、これリフトに上げて下から見たい。ワクワクする。これこの中にこんだけ収めてんだからすごいですね。まあメカニックの作りはすごいですよ。この愛車とどんな出会いがあったのかとかもろもろ聞かせてもらえたらと思うんですけれども、はい、ちょっといろいろインタビューさせてください。この車ちなみに乗り始めてどれぐらいになるんですかね？実はですね、今日撮影日8月5日なんですけど、はい、今日がぴったり丸々30年、要は30年前の今日、はい、納車され、新車で納車された記念日なんです。そうなんですね。ぴったり30年のそんなアニバーサリーな日にっていうことはこれ買った時っておいくつだったんですか？22ですね。22、はい、22の時にポルシェ、はい、しかも930ターボ、崖から飛び降りるつもりで買いました。当時いくらでした？ディーラー価格で車両のみで1650の、はい、オプション入れると2000万のパッケージングです。パッケージングとしては、はいはいはい、実際もっと並行で買ったんでもっと安く買ってますけど。なるほど、はい、そうまでして買いたかった理由って何ですか？免許取り立ての18の時に、はい、湾岸の走り屋たちがいっぱい集まる最高速っていうのがものすごく流行ってまして、はいはい、当時から有名なミッドナイトのレーシングチームの会長の小豆色の930ターボ、はい、これを初めて見まして、もうそこでもう一気に930ターボの気持ちが高まってしまい、なるほど、もう将来乗りたいと、はい、もう一瞬で決めましたね。大学4年の時に鬼ローンで6年72回。へえ。それからずっといじり続けてきてるんですか？そうですね。もう買ってからすぐにいじり始めて、はい、
でもう一気にはできないんで、もうちびちびお金貯まってはいじって貯まってはいじってでずっとそうなんですね。触り続けて今こんな感じになっちゃいましたけど、昔はもう当然内装もあり、はい、買った時もフルオプションのもういろんな豪華な内装を入れたりとか、いろんなもの全部つけましたけど、はい、つけたオプション一つも残ってないです走ることに特化しちゃったせいでサンルーフもつけたのにサンルーフも取っ払ってカーボンの屋根になっちゃったんですからなるほど、はい、納車されてすぐもう走るような感じだったんですよね。そうですね、まあ最初の頃はノーマルで乗ってましたよ。あ、そうなんですね。マフラー変えたぐらいででブーストアップしようぐらいで乗ってましたけど、はい、21年前ですかね、はい、にサーキットに転向して、はい、そこで今度はサーキット寄りの車の作り方に変えましたね。ああ、なるほど、はい、今はじゃあサーキットを中心に楽しんでらっしゃるんですか？まあ、サーキットも中心ですけど、普段も本当に乗ります、私は。あ、そうなんですね。この車はへもうツーリングやらオフ会やら、はい、あと買い物、買い物ももう結構乗るんですよ。へえ、これでお買い物すごいな、はい、とにかく触れていたい、ちょっとでも。なるほど、そうなんです。だからもう全然夏冬関係なく乗りまくってますね。そんだけ乗っててボディとかってやれてこないですか？そうですね、やっぱりロールバーを、ピラー溶接で全部 RWB の中井さんに作ってもらって、はい、補強してるんで、あとロールバーだけじゃなくて、各所強化してるんで、ボディ補強入れてるんで、やっぱりそれでカチッとしてますね、ボディは。あ、そうなんですね。全然大丈夫です。へえ、すごいな。やれてないですね。この当時のポルシェは本当にベースがしっかり作ってあるんでね。はいはい。頑丈ですよ。素晴らしいですね。映画って撮影の時は、走行はなんかこうスタントの方とかがやられたんですか？西部警察のカースタントタカ、スタントマンが運転して撮影をやりましたけど、シーンによっては私もちょっと運転はしてます。あ、そうなんですね、はい、これが本物のブラックバードですよ。ちなみに職業がお医者さんということはないですよね？違います漫画上ではね、はい、お医者さんなんです。お医者さんですからね、はい、もしよかったらなんですけど、これ横乗せてもらえませんか？あ、いいですよ。夜あたりぜひちょこっと乗りますか？上お願いしますいいですよ。このリアルブラックバード横乗せてもらっちゃいます。はい。